はい、2の5です。How's your father? お父さんどう ?He's fine. いいよ、と。適当な役ですね。はい。で、てかね、fine っていうのはそういうもんなんですね。fine っていうのはこれ fin ってことですね。fin っていうのはフランス語の fan っていう、ラファンって書いてないですか、これ終わりって意味なんですね。フィルム見てたら、ラファン。まあ、ファンだけ書いてありますけど、終わり。フィナーレって言葉ありますよね。まあ、フィナーレはあれ、イタリア語か。ということで、まあ、割と、あっさりしてる言葉なんですよね。だから、よくさ、How are you? って聞かれて、I'm fine, thank you っていうのがありますけど、うん、いいんだけど、I'm fine って言うと、あ、もう俺いいから、うん、もういいや、みたいな感じなんですよ。どっちかっていうとね。だから、I'm great とかね、I'm okay とかね。まあ、I'm good とかね。いろいろありますけど、はい。ということで、まあ、軽く E の宣伝を入れておいて、で、次行きましょう。He's なんとか、to play tennis every Sunday。これまあ、to play のところが不定詞だから、enough to の構造ですよね。enough to は enough to なんで、enough to っていう繋がってるこれが正解だよね。3番が正解。